騒ぎとつくば支店、はい、関東支部です。はい、で今日はねアタックっていうイベントで走ってるんやけども、まあ俺のね俺の FD NA 最速。ただまあやっぱりなかなかねこっち来て、関東支社、来れないんでねアジャストなかなかできないんですけども、で目指すはね誰と比べて勝ってるとか負けてるとかじゃないから、もう俺の場合は、うん、もうね自分との戦い、うん、54秒を目指して夢の54秒目指してね頑張ってるんで、もう誰と勝ってるとか最速とかねもうそんなどうでもいい、もう自分との戦い、わかるかな、わかる、大丈夫、ちょっとちゃんと当てね、うん、ちゃんと近すぎるからちょっとちゃんと飛ばしてね、しろ、うん、54秒台目指してとにかく頑張ってるから応援してよ、うん、NA 最速やから。できなかったんで、まあこんなもんでしょ。全体のバランスやっぱりつくば用に合わせたらもうちょっといけるかなって感じ。もうそのレベルに来てるんで、やっぱり簡単にはもうちょっとずつしか上がらないかなって感じ。でも行きますよ。今日も、朝の走行でね一応ベスト更新55秒5やで、 NA やで、もういっぱいいっぱい、簡単にみんな54秒とか言うけどもう結構大変なんやから、うん、ただ関西勢どうしても関東来たら弱いぞみたいな感じで言われてたんで、ちょっと頑張って、1回目の走行で57秒3で、そっから、去年の秋11月に55秒8、これで NA 最速取って、で今日、55秒3、順調にね更新してます。はい、
ずっと最近ではシビックに乗ってるんですけど、まあホンダ車が好きということもありまして乗ってます。関西といえば、シビックで、その中で一番になるっていうのがやっぱり目標、関西の誇りであるとは思います。ここの仕様は、セントラルと変わらずそのままです。軽型の 2.4 リッターに、してきました。でリアの、タイヤ結構外の方が出してワイドトレッドになってます。今季に、ここでタイムが伸びたのは、まあ、関西チーム特有とは思うんですけども、ロガー見てで、ね、最速のイーリさんからのアドバイスもあり、こここうした方がいいとか、乗り方こうしてみようとかいうアジャストがあって出たタイムだと思います。通り走ったらコースレコード。あれ？ちょ、あかん。今ビデオ撮ってるから電気毛布で温めてるとこ撮られたら。いやいや今こうカット。関西は電気毛布でぬくめるからタイヤ。ウォーマーなんかいらん。関西は電気毛布と人肌。タイヤウォーマーっていうのをレースでも使うんやけども、タイヤをね適正な温度までいきなり上げとく。まあそういうね、普通は、高い機材やねんけど、関西この人は、人肌、電気毛布、これで FF レコード撮りました。これ関西風。